皆さん、こんにちは。プロジェクトセカンドバイオリンです。今日はですね、曲を弾くのではなくて、このバイオリンという楽器のですね、チューニングであったり、音程であったり、あとはその基本的なところをちょっとご紹介したいなと思っています。まずチューニングなんですけれど、これ442です。ほぼほぼ442で合わします。合わせます。で、これに対して、これ完全5度で合わせに行くんですけれど、そうした場合にですね、実際にこの、チューナーの例というのはこれ平均率できますので、一緒に弾くとですね、ちょっと違うんですよね。若干こっちのバイオリンの方が低くなります。ソに至っては、ソでも一緒ですね。ちょっとこっちの方が低くなります。ちょっとここを触ってあげると、これに近づくのが分かると思います。ですので、バイオリンのチューニングっていうのは完全5度でチューニングしますので、実際のその442としての、音程とずれていく。完全5度の方が幅広いんですね、確か。ので、その辺のところも加味して、例えばピアノと合わせて演奏するような場合は、完全5度で取るのもあるんですけれど、平均率で取るケースもあるのかな。そういった違いがありますので、皆さん頭の片隅に行って、チューニング